カピラボ。皆さんどうもこんにちは。カピラバスプです。2021年もスタートしましたね。喪中のため恒例のご挨拶はできませんが、今年もよろしくお願いいたします。今回の話題は本当は去年にやろうと思っていたことなんですが、編集の都合で新年一発目になってしまいました。ということで今回は、2020年、中古屋ジャンクで買ってよかったものランキングベスト9。というタイムリーな話題をやっていきたいと思いますよ。まあどこがタイムリーなのかって話ですが去年のまとめみたいなもんです。それでは早速第9位。第9位、500円デスクトップ PC。デルプレシジョン。第9位はこれですかね。こちらはハードオフで購入してきたんですが、なんと価格が500円という超破格。ストレージが抜かれているというだけでめちゃ安く売っていたんですよね。なかなか見かけることがない価格だったと思います。しかも搭載 CPU は Core2 Extreme だったんですよね。型番は96850。今でも CPU 単体では5000円程度で売られてたりするものが500円だったことにお得感を感じました。ストレージを追加したら普通に動きましたしね。メモリ電源マザーなども正常品でした。まあ、でもお得感はあったけど今ではなかなか使い道が見出せなかった。ということで順位は9位ですね。この PC は今でも倉庫に眠っているので面白い使い道があったら教えてください。それでは次。第8位、グラフィックボード、MSI Radeon RX Vega 56。こちらはグラフィックボードなんですがヤフオクで購入したんですよね。14000円程度で購入したんですが、ファンが壊れて爆音になってました。これを分解したんですが、ファンが軸ブレして基板に干渉していた品でした。ホームページで色々検索したらワッシャー3枚で直ることが判明。グラボの性能自体には何ら問題はなかったので当時はかなりお得でしたね。性能的には GTX 1070から1070 Ti の間くらいとなかなかでした。マイニング落ちでたくさん出回っていたので買った人も多いかも。これは今ではうちのラボ面の肩身の使用 PC に搭載されてます。まあ、相変わらず爆熱ですが今でも元気に動いてますね。値段は安かったけどヒートシンクの腐食やファンの配線の断線があったり、なかなかいじりがいがあるグラボでしたね。今ではエイペックスやフォートナイトなどに活躍中みたいです。今でも2万5000円くらいでやり取りされてるグラボだから1年前にしてはお得だったんじゃないかな？ってことで第8位。この動画の公開前にチャンネル登録者様が1000名を突破したのもいい思い出。ではお次。第7位、クロート指向、HDD、SSD ドッキングステーション。これはハードオフで購入したお品でしたね。お値段は2200円。当時はなぜか Amazon での価格が5000円以上と高騰していました。テレワーク需要とかだったのかな？これはボタン一つで HDD の削除やクローンが取れるという優れもの。多少制約はありますが、私的には使い勝手が良かったです。PC レスで HDD の完全削除やクローンができるのには感動した。性能は新型の方がいいみたいですが使ったことないからわからん。完全消去やクローンなどの機能も良かったけど、それ以上に気に入ったのは HDD や SSD のスタンドとして使えること。USB を PC につなげればドライブとして認識するんですよね。バックアップや動画素材を保管しておくのに最近まで重宝していました。今で話すに立場を奪われてしまいましたがバックアップ保管用として活躍中。結構便利なガジェットだと思いました。さすがクロート指向。やっぱりクロート指向。クロート指向最高。ということでこれが第7位。それで8位。第6位。まさかの第8世代 ?19,800円の多作 PC。こちらは珍しくワンダーレックスで購入したものでした。お値段は税込み19,800円。アスロックの Z370 マザーを搭載し、メモリとストレージも搭載した PC でした。なんでこんな価格で売ってるの？ってびっくりした。だって OS までしっかりと入っていたからね。i3-8100 と 240GB の SSD が搭載されていたので、あとはグラボだけ追加したらゲーミング PC の出来上がりでした。今見返したらブルーレイドライブも搭載してた。めちゃお買い得やん。構成的に少しアンバランスだったりしたのはもしかして余り物で組んだサブ PC だったのかも。この PC はしばらく動作確認用として使用していたんですが、ベンチマーク台を買ってから分解しちゃいましたね。今ではケースが邪魔になってたりします。でも中身は活躍してますね。ということでこれが6位ですね。それで8位。第5位。キーボード、ロジクール G913TKL。これは以前から気になっていたキーボードでした。本当はリアルフォースが欲しかったんですが無線がない、と考えていたところ、
某有名 YouTuber さんが動画出してたんですよね。お、ええやん。と思い調光していたらハードオフで18,000円で発見してしまいました。正直キーボード20万とか高すぎだろ？って思ってたんですが、秋葉原で高いキーボードを触ったらびっくり。そしてこれを購入して使い始めたらさらにびっくり。マジで文字の打ちやすさやスピードが変わりました。それにそこはかとない高級感もあり所有欲も満たしてくれる。私に必要だったのは使い切れないスペックの CPU やグラボじゃない、キーボードやマウスなどのガジェットだ。って思わせてくれた一品でした。ただ結構指が触れた時のカチャカチャ音波あるけどね。でも編集も早くなったし満足感は半端ないかな。しかしこれを機にキーボード沼にはまってしまった。去年の12月ですでに6万くらいキーボードを買っているかも。近いうちに動画を出していこうと思ってます。これはもうちょっと上位にするか悩んだけどとりあえず5位。それでは次。第4位。サファイアラデオの RX5700。こちらは以前ハードオフでジャンク品として購入していたお品。なんとお値段も破格の1万1000円だったんですよね。起動時にブロックノイズが出て電池もできないとの記載。普通に考えたらかなりの地雷臭がしますよね。しかし私的にはハードオフだし、動作確認環境が悪いんじゃね？と楽観視して購入したんですがこれが大当たり。普通にブロックノイズも出ないし、ベンチマークも落ちない。ただの動作確認環境の相性問題だったことが判明。今でも3万円くらいはするグラボが1万円で買えたのは嬉しかった。こういうことがあるからハードオフはやめらんないよね。半ば中毒みたいなもん。それに性能的にも今でも全然現役で使える。外観も武骨でいいし結構気に入ってるグラボですね。あまりゲームやらない私にはこれでもオーバースペックなくらい。うちのラボ面のハデバ君に PC を組む時に使おうと思ってるグラボです。ということでこれが第4位。それで初位。第3位。300円の G4 搭載 PC、レノボ E32。こちらはなんとハズウェル世代の G4 CPU を搭載していた PC でした。そして驚きなのはその価格。なんと300円だったんですよね。300円でハズウェル世代の PC が手に入るなんてすごいお得でした。しかも搭載 CPU は E3275V3。内蔵グラフィックもついてるし、今でも結構高い CPU でした。これもかなりお得だった。しかしマザーの電源規格が特殊だったり、記載通り電源が不安定な部分もあり、ほぼほぼ CPU だけ回収みたいになってしまった。本当はしっかりとゲーミング PC に仕立て上げたかったんだけどね。まあ、今でも物はしっかりと残してあるから時間がある時にいじっていこうかな、って思ってます。とりあえず電源の変換ケーブルは注文したし、あとは届くのを待つだけなんですよね。これは今後まだいじることがあると思います。ということでこれが第3位かな。シネベンチスコアも結構高かったからまだまだ使えそう。それで初位。第2位。1万1000円。インテルコア i7-8700。いやー、これは本当に掘り出し物でした。ジャンクショーケースに i7-8700 があったんですよね。この頃というか、結構前からリマークの CPU が多かったんで、これも偽物なのかな？って不安になりながらも購入したんですがこれが大当たり。CPU 自体はトレイバンプロセッサーみたいで保証情報も曖昧でした。半ばギャンブル気分で買った CPU が動いた時はかなり嬉しかった。これは最近まで私のメイン機として頑張ってくれた CPU なんですよね。動画編集やゲームに大活躍でした。登録者さんもここら辺からたくさん増えてくれた感じですね。この CPU は6コア12スレッドで今でも現役で使えるのでよかった。今後はラボ面のハデバ君 PC で活躍する予定です。これもそのうち動画に出す予定ですのでよかったら見てください。それでは最後第1位。第1位。合計 12TB。ウエスタンデジタルセイレッドの HDD。こちらは東芝のレグザのタイムシフトマシンを改造するために購入しました。確か値段は1個あたり6000円くらいだったと思います。これをレグザ対応の外付け HDD の中身と交換したんですが、タイムシフトがマジ便利すぎて困ります。というかレグザ万能すぎる。6チャンネルが丸々10日間ぐらい録画できるんですよ。アニメ鑑賞もはかどるし見忘れた番組も遡って見れる。タイムマシンを手に入れた気分です。いろんなもの買ったりしたけど一番使ってるのはこれかもしれません。私の家に2台テレビがあるんですが、リンクさせれば他のテレビでも見れるんですよね。これを導入したことによって夜中に見たい番組も見れるようになりました。大容量 HDD とタイムシフトの組み合わせは神。ということでこれが1位ですね。一番重宝してます。では今回のランキングはここまで。ぶっちゃけ参考になるようなランキングではないですが、中古やジャンクでもいいものがありますね。
では今回の動画はここまで。いつも見ていただきありがとうございます。それではまたー。バイバイ。次の動画は福袋動画となります。昨日ちょっとしたもの買ってきたので開封動画をやってみようかな。